さて、あとは決勝だけど、相変わらず何の手がかりもないのよね。レッド、あんたなんか知らない？うん、知らない。自信満々に言わないでよね。まあ期待はしてなかったけど。困りましたね。決勝さえ見つかれば K さんから情報がもらえるのに。すまない、聞こえてしまったんだが、君たち決勝を探しているのかい？そうですけど、どちら様ですか？私はこの町の防衛隊の者だ。決勝なら以前仕事で行ったダンジョンで見たことがあるんだけど。本当ですか？教えてください。お願いします。落ち着いて。教えてあげる代わりに一つ頼みたい仕事があるんだけど、どうかな？交換条件ってわけ？なんか嫌なやつの顔を思い出すわね。やります、何でもやります。よかった、助かるよ。それじゃあリビートリゾートってところにいるモンスターを退治してきてもらえないかな？どうにも私たちでは手に負えない相手でね、困っていたんだ。そういう面白そうな仕事なら私たちに任せてよ。すぐに退治してきます。帰ってきたら情報よろしくお願いしますね。こちらこそよろしく頼むよ。あんな感じでよろしかったので？うん、少しは疑ってくるかと思ったけど、意外と単純だったね。あるいはそれだけ切羽詰まってるのかな。こんな回りくどいことをせず、素直に教えて差し上げればよろしいのに。一方的な妥協はフェアなビジネスではないよ。とはいえ、材料がないと困るのはこちらも同じ苦肉の策というやつだね。ま、強いて問題点を挙げるなら、あの子にも同じ情報を渡してしまったことかな。頑張らんね。あれだね、おじさんが言ってたモンスターは。はい、早く倒して決勝のこと教えてもらいましょう。みんな、全力で行くわよ。覚悟なさい。一戦、これはおまけよ。取っておきなさい。誰にしようかな。えい、たて、それ本気で行きます。行きます。そこ、これでとどめです。ワクワク。誰にしようかな。くらえい、それ私の番ね。そこね、これはおまけよ。取っておきなさい。やめてください。覚悟してください。ワクワク。レッドちゃんのターン。くらえい、任せてください。これでとどめです。怪我の治療は任せるです。私に任せなさい。そこね、誰にしようかな。せい、それ。で、やられたいの誰？これはおまけよ。取っておきなさい。また私たちの勝ちね。そろそろ敗北の味ってのも味わってみたいわね。よーし、お仕事終了。思ったより早く済みましたね。早く町に戻って報告しましょう。はいです。あ、ちょっと待ってください。
しよう。うわ、でっかいネズミ。そんなのほっときなさいよ。ダメです、怪我してるのにかわいそうですよ。ネズミさん、今直してあげますからね。キュキュ、目が覚めたですか、ネズミさん。よかったです。キュ、ネズミさん、ネズミさん、どうしたですか。キュ、お名前は何というでちゅか。私はコンパです、よろしくお願いしますね。コンパちゃん、コンパちゃん、キュー。あ、どこに行くですか、ネズミさん。あのネズミ、喋ってましたね。喋ってたわね。モンスターか何かだったのかしら。まあいいわ、コンパも気が済んだでしょ。行くわよ。ネズミさん、かわいい天使、コンパちゃんマジ天使。倒してきたよ。おじさん、私はまだ20代で。おじさんには興味ないからどっちでもいいの。情報。あ私が決勝を見たのはセプテントリゾートという場所だ。おそらくそこに住むテコンキャットが落としたものだと思う。セプテントリゾートですね。ありがとうございます。